1976年の FXE ですね。でまあ2年前ぐらいですかね、フルオリジナルの状態で、まあ、友人から譲り受けたような感じで、それをバラしながら乗ってるって感じですね。友人から、まあ、乗らないかみたいな感じで、まあ、話が来て、で僕も当時バイク乗ってなくて、で前乗ってた車両が同じ4速フレームでショベルだったんですけど、まあ同じだしいいかなみたいな感じでっていうのがきっかけですかね。やっぱ乗ってなかった時なんで、すごい乗りたい気持ちがずっとあったので。26ぐらい、25ぐらい、もうちょい前かな、東京に出てきてすぐ、それぐらいの年に出てきたんですけど、そっからですかね。やっぱり都内って目にすること多いじゃないですか。でまあちょっといいなみたいな、初めて僕がそのハーレーに心を奪われた瞬間っていうのが、沖縄に僕住んでたことがあって、そこでジョッキーシフトのショベルだったと思うんですけど、それを初めて見て、なんだこの半端じゃない乗り物はと思って、そこからもうどんどん、そこの第一印象からも今までずっと来てるみたいな感じですかね。そこのパッションはずっと失われてないみたいな感じはあります。まあその普通バイクってイメージとしてはハンドクラッチで足でシフトチェンジだと思うんですけど、その頭でいたので僕の概念が全て崩されてしまって、なんだこれはみたいな感じになったっすね、はい、やっぱそこじゃないですかね。そのちょっと特殊じゃないですか、足でクラッチの手でシフトっていう、本当にその憧れだけでジョッキーに乗り始めたみたいな感じはあります。はい、やっぱりシンプル、そこに尽きるんじゃないかなと。何でもやっぱり僕自分でやりたい性格なんですけど、それに一番やっぱ合ってるものが旧車かなと。逆に新しいと いじれないんで分かんなくて、まああと単純にそのシンプルだからこそ逆にかっこいいのかもしれないですけど、当時のやっぱその時代を感じれるというか、やっぱ今には絶対ないものなんで、そこですかね。はい、まあ、何でも割と自分でやりたい、こう全部自分でディレクションしたいみたいな性格なんですよ。なので、まあ、まずは根底そこにあるのと、自分が乗るものなので、全て把握しときたいみたいなところがあるんですね。なのでいじるみたいなところありますかね。あとはやっぱりその自分の手が加わってる箇所が多いほどそう愛がこう増してくるんじゃないかなみたいな感じもありますかね。例えばどんなにコンプリートされた車両をじゃあ高いお金で買ったとしても、何も中のこと分かってなかったりとか、その把握できてなかったりとかしたら、あまり僕は意味がないんじゃないかなっていう風な考え方で、
何でもやっぱりこう自分でこうバラしたりとか組んだりとか、旧車の醍醐味ってそこかなって思うんですよね、逆に。だから新しいものを手にした時僕多分やらないと思うんですけど、まあさっきも言ったようにシンプルであることと触りやすいっていうのもありますし、あと、うん、自分でいじった方が安上がりなんで、はい、何かこう預けるとやっぱりどうしても高くついちゃったりとかするんで、それもありますかね、はい。むしろ僕はバイクに関しては乗ることよりいじる方が好きで、結構もうその頭の中でこう例えばこういう車両にしたいなみたいなのを思い浮かべるのが好きなんですよね。ペイントのパターンのデザインとかいろんなもののタンクのデザインとか、うん、もうそこから自分でやりたいみたいな。もちろんです。その僕まあ一応そういうこともやってる職業ではあるんですけど、塗装のスキルについてはまだないっていう感じではあるんで、ちょっとできてないんですけど、まあゆくゆくはやっていきたいかなっていうのはありますかね、はい。職業は、まあ、タトゥーアーティストですね、はい。6年ぐらいになるんでしょうかね。できっかけはもともとタトゥーがすごい好きだったっていうのって、まあ、ある時こうカリフォルニアに旅行に行った時に神のお告げじゃないですけど、マシン屋さん、タトゥーマシン屋さんを通った時になんかこうマシン買えよみたいな誰かに言われたような気がして、そこで買ってみたんですね。で買ったからには彫ってみようじゃないかと、でやってみて今です。自分に初めて彫りました。はい。タトゥーの痛みとかは知ってたので、まあこんなもんかなみたいな感じではあったですけど、まず自分に彫って感覚をこう知ってってというか、あとは、まあ、最近ではないですけど、すごいこう無性にやっぱりタトゥー彫りたいなって気持ちになるんですよね。その時にこう自分に彫ったりとかしますね。初めて彫ったのはそのまあ6年前ぐらいだったと思うんですけど、きっかけは、まあ、やっぱりそのマシンを買ってしまった以上やらなきゃ損だなみたいな、どうせ持ってるならやった方がいいっしょみたいな感じですかね。しばらくは自分に彫ってましたかね。はい、そうですね。でまあマシンを買ってみてやり始めて、でまあ友人とかにこう彫らせてもらってるうちに、いつの間にかまあ仕事になってたみたいなところがあって、それでまあ、今になってる感じなんですけど、まあ、そこでこう何かお店だったりとかこう誰かに
ついて修行するみたいな経験は特にはないんですけど、そうですね、そういう感じでやってきました。はい。ジェシー君もそうですし、まあ、ラッパーで言うとアナーキーだったりとか、そうですね、まあ、ちょっと縁があってやらせてもらったりとかしてですかね、はい、やっぱりその周りの人たちがつなげてくれたっていう感覚ですかね。だからまあ、必然的だったのかなみたいなとかも思うんですけど、そうですね、僕もやそのことに関してもちろん情熱は持ってますし、強い気持ちはもちろんありましたけど、きっかけっていうのはやっぱり自分主体ではなくて、その誰かを通じて紹介してもらったりとか、友達とたまたま遊んでた時にこうフィーリングがあったりとか、結構やっぱりああいう方って言ったら失礼ですけど、本当にパッションで皆さん生きてる方々たちなんですね。そのパッションさえ合えばやるみたいなところがあるので、そうですね、僕はだから運がいい、ラッキーだなっていうのもすごい思いますね。たまたまそのフィールしたっていう、僕はそういう感覚でもいます。はい。そうっすね。もともとアパレルとかで働いてたりとかした時期もあったんですけど、結局なんかそれでまあ人間関係のトラブルだったりとか、僕自分で本当に思うんですけど得意じゃないので、それでやっぱりこう一人になりたいなっていう時期が、まあタトゥーをこう学び始めた時期と多分被ったんでしょうね。それでこううまくフィールしたのかなみたいなところはありますね。はい、人間関係ってちなみに、はい、なんか具体的にどういうところで苦労したとか、はい、なんかお客さんにどうしてもこう、うん、いやお似合いですよとか言うのが苦手だったとか、はい、結構それに近いですね。やっぱりこう若干こう思ってないことも言わなきゃいけなかったりとかしないといけないと思うんですけど、それが苦手で、そうですね、なんでなんか好きじゃなかったんでしょうね、おそらく、はい、っていうのでこういろいろこうシフトチェンジしていったっていうのはありますかね、うん、まあ今の仕事に関しては僕は正直言うことないなっていうところはありますね。やっぱりこうもちろん掘らせてもらうのはお客さんの体ですけど、ありがたいことにまあ全てお任せでとかいろいろこう言っていただけるので、僕もすごいやりやすいっていうか、多分ストレス度で言ったらほぼゼロなんじゃないかなとは思います。はい、まあ、いいことに比べたら、例えば嫌なことがあったとしたらそれはもう微々たるもので気にならないですね。いかつく見られがちだから、うん、ちょっと必要以上にいいやつになってみたりとか、うん、
例えばそれをすることによってそのタトゥーカルチャーに貢献できるかなっていう、はい、やっぱりそのイメージなんで、はい、そのイメージを一人でも多くの人にタトゥーいっぱい入ってるから全員悪いやつじゃないよみたいな、なんか自分のちょっとした努力でそれが一人にでも伝わるならいいのかなみたいなところはあるっすね、うん、まあそもそもの性格としてその結構すごいゆったりとしてるというか別にトゲトゲしてないんで、そうっすね、結構こうなんかハッピーな感じなんで。もともとすごい手先だったりとか手を動かすことがすごい大好きなので、そこもやっぱり合ってるんじゃないですかね。本当にやっぱり技術を極めれば極めるというか、求めれば求めるだけそれが自分に返ってくるっていうところがあるので、もちろんバイクもそうなんですよね。やっぱりクオリティを求めれば求めるほどやっぱり難しいことも増えていきますし、でもそれを求めればバイクの完成度も上がっていくしっていうところだと思うんですよね。タトゥーであったら、まあ一つのこうデザインから起こして形にしてお客さんの体に彫らせてもらって仕上げるっていう形なんですけど、もうそれで言ったらじゃあバイクももともとそのデザインを考えて細部のパーツだったりとかをまあ事細かに設定してあげて、でじゃあいざ組んでいくっていう工程は全部一緒ですよね。はい。バイクそのものってある程度こう不良のカルチャーとつながってるところはあると思うんですけど、だからといって自分は別に不良だとか言うつもりはないんですけど、そこの表現方法としてやっぱりバイクなのかなみたいなところはありますかね。やっぱチョッパーイコールアウトローみたいなところはなくしたくないというか、やっぱそれはこう人間のなんだろうな、そのなんて言えばいいんだろうな、人間本来の野生の本能じゃないですけど、やっぱりそういうところがあると思うんですよね。だからバイクは好きだし。キャメル5ミリベリーで、はい、ちょうどいただきます。Just hope I feel better.